健康な人にも忍び寄るがんという存在は私たちの本当に身近なところにあり、私自身本日は勉強をさせていただきたいと思っております。やらない点もあろうかと思いますが、どうぞよろしくお願いします。それではまずはじめに、フォーラム21主催塩崎康久からご挨拶を申し上げます。皆さんこんにちは。このフォーラム21を主催しております衆議院の塩崎康久といいます。今日は大変大勢の皆様方にご参加をいただきまして本当にありがとうございます。いろいろ、お日柄がいいものですから運動会とか、結婚式とかですね、いろいろ開催されているわけなんですが、その中でこのフォーラム21をお選びをいただきましたことを改めて感謝を申し上げたいと思います。このフォーラム21というのは私が、まだ議員になる前に、第1回目今日資料にお付けしておりますが1987年に第1回目やってからコツコツやっておりましたけども、このところずっとやってるテーマを見るとやはりどちらかというと少子高齢化医療に関係することが多くなっているわけです。それで中には今までのゲストの中には結構名の通った人もおられますし、話題の人はですね、第17回に、厚生労働省の村木敦子さん、この間無罪判決が出たばかりで、さあこれで控訴を国がするのかどうか私も大変心配して、大変いい顔で自立支援法の法律を作る前に散々議論してですね、それをそのまま持ち込んで500人ぐらいの障害者関係者の皆さんとフォーラム21をですね、こういうような形で、やったわけでありまして、なかなか私としてはいい企画をやってきたつもりでいるわけでありますが、今日は特にがん、の問題について一緒に皆さんと考えてみようということで企画をさせていただきました。がんに勝つより良いがん対策へということでありました。私の父は今93歳で、おかげさまで元気でありますけれども、たった2人だけの兄弟で弟がおりました。弟は実は63歳で腎臓がんで、父が経済企画省長官現職の時に亡くなりました。それと私の、松山での本当に今頼りにしていた、友人というか、その人も55歳で6年ほど前に亡くなりましたし、ついこの間、メルマガにも書きましたが、音源音声の石丸直志社長、私と同い年で、やはり、なんで、亡くなりました。そんなことがずっと続いて、また、今日いろいろ議論も出ますけれども、2人に1人は、がんになる。そして3人に1人は、がんで亡くなる。こういう時代になっているわけです。科学技術の時代と言いながら、まだこういうことがということでありますので、ここで、がん対策、より良いがん対策、いろんな施策やってますけれども、どうも言ってることとやってることが違ったりですね、いろんな制約でやってるはずのこともやってなかったり、いろんなことがあるわけであります。おそらく今日おいでの皆様方も、ご自身も経験者かもわかりませんし、身近な方で経験をされた、あるいは、残念ながら他界をされた、そういう方もおられるかも。今日は医療関係者も多くご参加いただいているかもわかりませんので、ぜひですね、今日は最終的には、じゃあ、今日は県会議員の岡田敏郎さんもおいでありますが、国として何が欠けてて何をすべきなのか、そして県レベルでも、この地元で愛媛で何が欠けてて何をすべきなのか、それはもちろん私も地元のこともやらなきゃいけないと思ってますけれども、そういうことを考えるにあたってですね、参考になる、シンポジウムになればいいなというふうに思っています。今日ご参加をいただく4名のパネリストもお手元に配られているのでもう多くは分かりませんが、有岡さんは私はあまりの友人から紹介をされて、いろいろ話をするようになりましたし、それから東京の議員会館もですね、いろいろこの有岡さんたちが企画をしている、日本医療政策機構が企画をする会がありま
国会議員が対象の時もありますし、そんな時に私も参加をし、そういう時にまた松本洋子さんも松山からわざわざ出てきてご参加をいただいているというのが多いわけであります。まあ、そういうことで、医療政策全般、とりわけがんについては、いろいろ政府のお仕事も含めて、やってらっしゃるということで、まあ、前回までは、前回というのは、この間、ね、12月にやった時はインフルエンザの問題で、尾身茂さんという私の高校の時の留学仲間が、たまたま、政府 の, このインフルエンザの、新型インフルエンザの委員会の、まあ、長をやってたものですから、来てもらってお話ししてもらいましたけど、それまでは、与党だったものですから、大体厚生労働省の人を呼んでやってましたが、野党で呼ぶ内訳でも多分民主党が許さないので、まあ、今日はですね、谷岡さんには政府が何やってるかということも少し、説明していただいた上に、何が欠けてるのか、何が問題なのか、何をすべきなのか、こういうことをお話しいただこうかと思います。それから四国がんセンターの谷水先生も皆さんご存知だと思いますけれども、政策分野なので、最近のみに、現場の治療の医療機関として治療をしながらの問題提起を鋭くされておられる方なので、今日はしっかり医療現場からの声を聞かせていただこう。県でも大事なこの間のつい最近立ち上がった委員会のご役もお勤めいただいております。それから岡田志郎さんは愛媛県議会に元議連となります。この会長をして、この間元長連というのを愛媛県の大体割合行政も機械をやることが少しスローペースだったりするんですけども、これは割合早かったというふうに思っています、岡田さんがいかに頑張ったかということだと思います、県について、何をやるべきかということもですね、皆さんからお聞きいただきたいというふうに思います。それから松本洋子さんは、今 NPO 法人愛媛がんサポートオレンジの会の理事長をされて、がん全般についての患者の皆さん方の声の、いわば集約役をやっていただいて、全国で今活躍をされて、昨日までは京都に来られたということで、東京にもしばしば出没をし、また私はワクチン議連というのをやってますけれども、ワクチンが特に今回、子宮頸がんのワクチンをですね、まあ、政府もやっと合否助成をするということになりましたが、私たちもそれをやろうということで、この間の参議院選挙のマニフェストにはそれがちゃんと自民党にはマニフェストに書き込んでありました。民主党はむしろ交代をしてどうもはっきりしないことを書いていたということでありますけれども、まあ、そんなような分野でも大変ご活躍をいただいているわけであります。今は野党でありますから直接、まあ、作るというわけにはいかないわけと残念でありますけど、しかし、まあ、参議院でああやってねじれて民主党の思った通りには全ていかなくなってますので、我々のできることはたくさん実現をするものになりうるわけであります。やっぱ新しい政権になって仕分け作業となりました。後で出てきますけれども、未承認薬、つまりまだ国が使っていく薬として認めてない薬、これががんの場合にはよくあるわけでありますけれども、その予算をですね、麻生内閣去年の5月の補正予算で3年分740億円積んでいました。ところが今100億しかありません。どうしたのかというと、この未承認薬についてだけ100億残して、あと640億何に使おうとしてたかというと、未承認でなくて承認はされてるんだけれども、例えば肺がんの薬として承認をされてて、これを別の水道がんの薬としては使ってはいけない、これを使えるようにするための研究費、これをですね640億儲けてきたんですけども、まあ、基金というのは、まあ、なんとなく悪で、官僚が勝手なことをやるんだというふうに仕分けされてしまいまして、その640億は召し上げられて、おそらく子ども手当で配られちゃった、こういうことになっていく問題もあるわけでありますので、今日はそんなことも含めてですね、お話をしてまいりたいというふうに思います。大事なことは最終的にじゃあ国はさらに何をすべきなのか、県が何をすべきなのか、まあ、市もそうだと思うんですけども、市も何をすべきなのか、こういうふうにつながるようなお話し合いをし、また皆さんからのご意見もですね、後でフロアからご質問、ご意見をいただこうと思っていますので、ぜひですね、積極的にこの世の中を変えて、なんとしっかりと付き合っていき、また克服ができるようにできたらいいなというふうに思っています。なお、最後
ようになりましたけど、今日はちょっと駐車場が足りなくて、お外の駐車場で大変ご苦労をかけたことをまずお詫びを申し上げたいと思います。それから入り口のところにハートフルプラザという障害者の16の施設の皆さん方で作っているいろんな商品をですね持ってきておりますので、ぜひお帰りの施設やお買い求めをいただいて障害者施設を応援をしていただければ、私はいつもなんか新年会とかいろんなイベントをやるときには来てもらって皆さん方にご協力をしていただいているということで、ハートフルプラザは高島屋にあるのを皆さんご存知だと思いますけれども、その方々が来ておりますので、ぜひお求めをいただければありがたいと思っております。最初にですね、4人のパネリストから、それぞれ、約15分ぐらい、お話をいただいて、1回トイレ休憩とですね、10分ぐらい、その後パネルディスカッションで皆さん方からのご意見もその終わりの方で聞かせていただければとこのように思っております。大体全体で2時間半の予定で考えておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。